エロスクリーン。あとこの間8回当てて1回もこのコーナーにこちょ聞けなかったんですよ。1回も歌が流せない気になって本当に。はい、おはようございます。アローズスクリーンのシーサです。さて本日は福岡県筑紫野市にございます司筑紫野店さんにやってまいりました。前回までは愛知県岐阜県という東海地区での3連戦がありましたが、ここは地元福岡に帰ってきてからの街道日記ということで、まあ今日はですね投手を抑えて、そしていい展開をいくつか作って、こう理想的な1日を過ごせたらなと思っております。まずは投手を抑えて当たりをこういくつか引いて、その中で早い段階でこう好展開を作って持ちコインを作る、そして次はその持ちコインの中でもう1回いい展開を作ってプラスを伸ばす、で勝ってるところでやめる、これが今日の作戦です。なのであんまりリスクが高い台は朝一避けようかなというところで、この後抽選を受けていきたいと思います。それではシーサの街道日記第728話、よろしくお願いいたします。おはようございます。これにします。ちょっとね機種狙ってたんですけど、この番号でその機種行くのはもったいないかなと思いますね。ただ狙い機種とこの番号の相性はいいと思いますよ。今日は8番です。すごくいい番号引きましたよ。何番でもこれならいけるかなっていうところで花のケージ狙ってましたけど、もったいないな、8番なら絆行こうかなって。どっちがいいかな、右と左なんでこう同じ並びにあって中央通路さんで右と左にあるんで、右に行くか左に行くかですよ。はい、よろしくお願いします。さあ行きましょう。司筑紫野店さんです。もう見慣れた風景ですね。はい、というわけで今回は第728話、8番目の入場です。おはようございます、よろしくお願いします。どっちだろうな、2択です。花の刑事天をうがつ戦槍かバジリスク絆。お、先頭のお客様まとまぎ、おはようございます、よろしくお願いします。そうっすね、あー一緒だな。あ、じゃあ昨日9000回転近く回ってますね。動きは良かったんでしょうね。これ行こう。さあやってまいりました。今日は司筑紫野店さんでの第728話です。朝一花のケージを打とうと思ってました。最初は、まあ、8番というですね、思いのほか早い番号引けたので、うん、8番でケージ、ちょっと待って絆行こうともいう感じで、絆ですね。はい、まあ、朝一フル稼働ですよね。でこちら絆並んでますけども、もう大人気です。座るのが難しい機種です。座れるなら座りたいと思っちゃうのが人の心理じゃないでしょうかね。いきます、よろしくお願いします。さあバジリスク絆、前回前々回その前第725話で、まあ、朝から打ってますね。その時は AT 当選が8回あったんですけど、8回のうち7回が2セット以下だったんですよ。で1回が3セット継続、1日打って8回当てて最高継続3セットというですね、非常に悔しい結果で終わったこの絆、まあ、今日はそのリベンジというわけじゃないですけれども、まあ、やっぱりその悔しさというのは残ってますからね、やり返したいですね今日は。はあ、言ったらリベンジですよ。
すごい人気ですけど、もうわーっと来ましたね、お客様が。まあ、地元とはいえですね、普段来てるお店ではないので、まあ、やっぱり常連様の動きっていうのはかなり重要になりますよ。で、朝からなんで朝からこの機種が埋まってんのっていう時もあるんですけど、今日の朝のお客様なんで皆さんこっち行くのって朝思っても、後から見るとそういうことだったのかって思うことは結構あります。あります。だから今日はですね、僕がこういうことなんですよって言えるようなですね、結果を残したいです。前回絆を打った時に、正直早い時間に BC 間のハマりが繰り返されて、そして AT 伸ばせずに典型的な絆の負けパターンを食らったわけですよね。また2、3セット以内で終わるようであれば、いくら通常時や、まあ、挙動のいい台だったとしてもですね、やめます。3回目の AT までに出せるかどうか、そういう勝負にしましょう。今日はもうずっと打っても仕方ないんで。アイ様、見てくれ。行くぞ。さて、いかがおしまい。さあ、ここで初当たりのチャンス到来ですね。まあまあ、これぐらいで当たってくれれば決して速くはないですけども、朝一大きなハマりにならなくてよかったなというところですかね。ここは当たりますね。投手の方は初期投手7本です。168ゲーム、はい、47枚の7本です。投手1回目のバジリスクチャンスいきます。さあ、一発目フェンリング黄色。当たったりして、まあ、可能性ありますよね、十分ね。ベルナビアート2回、まあ、100人は切ってますね。もうランプは黄色でした。1回目のバジリスクチャンス欲しいですね。ここハズレ。最初から来てくれる感じはありますけど、おー、いきなり確定かかってこい、こがむろ。お、当たりです。これは嬉しい。65ゲーム、早いですね。4回目のバジリスクチャンスとなります。ここでしょうね、今日最初のバジリスクタイムは。割と早かったですね、1時間。さあ、投手は現在450枚確定です。違う、47枚の9本なので、423枚。はい、ここで今日最初のバジリスクタイム突入となります。さあ、良かったんじゃないですかね、10本以内で AT に今日は入れれて。
さあ行きましょう。あとはここです。前回は8回当てて最高継続3セットと、とにかく ET 伸ばせずに苦しむ絆実践がありましたので、今日は初当たり3回までにある程度の獲得なければもう深追いはやめようと思ってますから、1回目から大事なバジリスクタイムになります。まずは1セット目は6対4。あとこの間8回当てて1回もこのコーナーにポチョ聞けなかったんですよ。1回も歌が流せない気になって本当に残念で仕方なかったですけど、今日は1セット目からコーナーにポチョが流れております。まずはこれで単発は回避しましたね。ただこういうのはもったいないんで、しっかりと押し島守っていきます。2セット目ここからですよね。もう前回継続させれなかった理由はバズリスチャンスが AP 中に引けなかっただけですから、1回もバズリスチャンスが引けなかったのでダメだったんですよ。もっと言うと挿入中 AT 当選が8回あって1回も巻物が引けてないんですよね。最悪の引きでしたね、あの時は。今回はこの1回目の AT からその前回の最高継続3セットは超えたいです。さあ2セット目のバトルです。この辺で終わってもらったら困るんですよね。2セットですね。最初のバジルスタイムは275枚で終了です。大丈夫です。まあでも投資も、ね、まだ423枚というところで抑えてますので、次に期待します。バジリスクチャンス感はやっぱり300ゲーム超えると結構きついんですけど、それが2度3度やってくるとまあ厳しいですよね。絆特に AT が伸ばせてない、まだ持ちコインがない状態では、まあ、半月が出てきたんでちょっと次の BC までは回そうと思ってます。ここでハマったら痛いんですよ。もう投資が現在19本なんで、リガの衆が心配しておられるんです。寒くて体が痛くなりますね。ちょっと今日は特にひんやりというか、えらい寒く感じます体が。お、びっくりした。さあここで AT 終わって2回目のバジリスクチャンスとなりそうですね。ここは大丈夫でしょう。頼むよ。はい、119ゲームでした。 AT 終わって2回目のバジリスクチャンスとなります。どうだろう、いきます。ここで3回目の AT 来ればいいんですけど、投資はもう20本現在1880枚、あ、すいません940枚ですね。40本になるとこだった。赤満月か半月か AT 当選以外ならもうやめます。さあどうでしょう。頼むよ、どんですけ。いましたね。
さあ3回目の AT となります。ここですよ。1回目2回目ともに2セットで終わらせておりますが、超えれるか。投資はなんとか1000枚以内ですね。940枚なので、だから、まあ、もちろんここは理想は1000枚オーバーですよ。頼むよ。4対6か。なんかね、AT中に勢いを感じないんですよね、最近。伸びないなというか、当たんないな、引けないな。さあ1セット目、レア役を引くこともなくバトルに来てしまいましたが、どうだ。また単発か。153枚やっぱりこの間の絆もそうでしたけども、ちょっと今日もこのまま追いかけても今自分のタイミングが合ってないなっていう気がしますね。マジレスクタイムなのでやめます。移動します。ちょっとね、前回が番長3で最高継続2セットだったでしょう。その前絆で最高継続3セットだったでしょう。朝一もともと花のケージ行こうと思ってて、抽選が良かったんで絆行きましたけど、ケージ行っときゃ良かったんですよ今日朝から。だから今からケージ行きます。まだ投資もそんなに広がってないので、十分新基準機でも逆転の可能性あると思います。まあ、まずはゾーン系の機種なんで、ゾーン抜けたところで空いてる台ばっかりですけど、しっかり投資を抑えて当てて、そしてまずは最初の ART で今日使った分ぐらい出して、そこから第728は始まりましたねって言います。ケージ出ますよ今日。出ます、出します。もう一発目で5セットぐらい、大したセットじゃない。行きますケージに。もうね、キープはいいです。これはチャンスゾーンかなっていうところで当たってますけどね。まあ、ここは分かんない、朝一なんで。行きたいと思います。123ゲームから。わ、なんかいいですね、感じる。大事ですよ、座って一回転回した瞬間に何か感じるっていうのを。あー、今日はケージだな。まだ1000枚いってないんで、持ちコイン200枚弱ですけど、まあ、これで運よく当たればね、全然逆転の可能性もありますよ。スイカはよう引け取る。そして MB も最初よく来てくれてたんで、あー、これはもしかしたら結構早い段階で当たってくれるかもななんて思ってましたけど、気づけばゲーム数は882ゲームですもん。花のケージに来て投資が15本、総投資がこれで35本ですね。しかしゲーム数が間もなく887ゲーム、100ゲームおきにやってくるゾーンの中でも、まあ、特に期待の持てるゾーンとなります。ここ桜も赤ですね。ここですよ、まずここで当てて、そして今度こそ ART を出せるか伸ばせるかどうか。そっち行った。全長ステージとしては弱いですけど、ここからの発展に期待ですね。
やっぱりね、887のゾーンは期待していいとこですからね。あとはどこに行くか。レンブ、レンブ、もう一度、ここはチャンス目でした。キセル、まあここはもう当たりそうですね。はあ、ちょっと遠かったですよ。大丈夫でしょう。もうこれはもし外れたら、よっぽど今はスロットに向いてない時期ということですよ。はい、933ゲームですね、データ表示機は。さあ、これで ART 当選となります。東芝36本です。何枚出せるかな、いきましょう。そのスイカの出現率めっちゃ高いんでですね、で今のスイカで参戦しましたね、部長1人。スイカよーきますね。さあ、1セット目、ここはシングルドロー、いきますか。大合戦ボーナス、5万。あー、1セット目で5万くる。よしよし、ちょっとここはリップさん引く前に1万ぐらい減らせたらいいな。よし、頑張った。これであと4万ちょいですね。さあ、これで5万スタートでしたが、今攻撃レベルも上がってますので結構減らしてますね。ここも、よし、4000。まあまあまあ、これであと3万は切りました。さあ、さらにここはベルが続きます。伊達奮起、そしてレア役、流れはいい、 ARD に入ってからはいい。やっぱりスイカがね、よく来てくれてる台なので、この辺り助かりますね。いい、いい感じ。リプレイですからね、ここも成立してるのは。これが伊達さんの力です。そして MB、 ここはいけそうですね。さあ、もうこれで相手の兵力は、4000切りました。でこちらは選挙ベッター、まだ半分が赤ですからいけるでしょう。ここはよっぽどヘマしない限りいけます。よし、スイカですね。スイカが引ける際は楽しいぞ。これで1セット目クリアになります。よしよし、まずは順調な滑り出しです、この ART。通常突破で2セット目、勝利の宴でございます。おお、ここ MB 中ですよ。 MB 中なんで、イクサストックのチャンスですよ。ストックされず、さあ行きましょう、2セット目。
5万はやめてよ。2セット目4万まだ2000しか減らしてませんね、相手の兵。いかんな、回復来い、回復。さあ、早くも2セット目はピンチでございます。やばい、おっと、ここでブレークチャンス突入。成功すれば 70% 以上ですね、期待度。あの、行きかけモードへ行けばの期待度ですね。頼むよ。あー、いかんかー、やばい。本陣が急襲により木札では、バジリスクタイム2セット、2セット、ここも2セットと228枚で終了です。の伸ばせないな、全部2セット、なんでだろうな。そういう時期か、そういう時期ってあるんですよね。さあ、しかしここはまだ天国モードの可能性あるので、87ゲーム、1周決めまで回します。おお、いきなりチャンス。よし、ここで MB、 これチャンスの今日2回目ですけど、やっぱ動きは悪くないと思うんですよ。あの、周期は遅かったですけど、よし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 、4秒、5秒で確か 25% ぐらいなんですよ、期待度。6秒で 30% 超えてくるかなぐらいだったんで、5秒は超えないといけないですね、やっぱ。ふう、あと2ゲーム。もったいないなー、5秒で、お願い。さあ、ここでレイアイク引いてたってこと？これかも、これかも。スイカ、あ、チャンス目。はあ、よかったー。2回目の ART は22ゲームチャンスゾーンからです。よし。さあ、これでもうちょっと ART を楽しんでマイナスを減らせます。よかった、今のちょっと流れがこっち来たんじゃない、やっと。さあ、2セット超えれるかな、大合戦ボーナス。5万スタートが多いな今日は。レア役は基本的に攻撃レベル高いので、スイカがね、今日はよく引けてるタイプなので、この ART 中も引き続きどんどん来てほしいです。さあ、ここは真田幸村、攻撃力アップです。ですよ、これどんだけいく。
3点か。まあまあ MB 調子いいよ今この時間。5000、おお6500、大きい。さあこれで相手2万兵を切りました。MB です。1セット目はいい感じ。松風、これであと1万4000ちょいですね。いけるいけるいけるよ。こっちはまだ兵力半分あります。戦況も悪くない。ムービーでした。ここは MB 中のチリです。まずはここ戦況回復。はい、相手も1万切ってますからちょっとギリギリの勝負とはなっております。厳しいな。よし、ここベル続かないとピンチです。よし、続いて続けよう。あーやばい、セットか。381枚、 さっきのと合わせて381枚です。伸びないな。そうですね、ちょっともうもしまた900とか1000とかたまったことを考えたらそこまで追う時間がもうあとないのでここまでにします。最高継続2セットですね。絆もケージも、そして前回の727話も最高継続2セットですね。番長3やばいですね、今やばいですけどケージはこれでやめます。残念でした。なんだよ。さあ最後持ち込んでジャグラーガールズに来ました。ちょっとねあと2、30分といったところですかね。時間がなくなっちゃったので残念すぎた今回の回答日記ですけど、1692枚、うまくいけば1000枚は切れるかもしれないですね。いきます。333回転からリックが3回、レギュラーが1回。過去にはですね、ジャグラーガールズポーンと2000枚ぐらい出したこともあったので、回答日記で本当に1時間ぐらいだったかな、まあ、そこまではないにしても、なんかいつも言ってますね、うまくビッグが重なればってね。500枚なかったか。はい、ありがとうございます。さあというわけで最後の交換枚数は494枚ですね。1692枚投資がありましたのでマイナスが1198枚ですね。はい、実践終了しました。今日は朝からバジリスク絆か花のケージ
かどっちに行こうかなって迷いながらの抽選で8番という早い番号を引けたので、絆8番ならちょっと行きたいなと思って座りました。初当たりは3回あったんですけど全部2セット以下の AT で終わり、さすがに今日はこれ以上また絆を追って前々回の絆みたいになったら嫌だなと花のケージ行きました。初当たり3回あったんですけど、2セット以下ということで絆で初当たり3回、ケージで初当たり3回、全部2セット以下ということで、なんかね AT、ART が全然伸びないなっていう悪い流れを今日は引きずるこの筑紫の実戦となってしまいました。最後はジャグラーガールズ行ってちょっと好感があったのがこちらでしたね。総投資の方は今日は47枚の36本でしたので1692枚、そして交換枚数が494枚でしたのでマイナス1198枚という結果でした。機種選びも台選びも良くないんだと思います。多分こういう時はセット数管理とか継続率管理の ART はなかなか勝つのが難しいのかなって思います。自分自身が打つならゲーム数は乗せ型でしょうね。もうそのあたり狙ってちょっとセット数やこう継続率管理ではなくてゲーム数上乗せ型と言われるですね AT 1回 ART 機明日は打ちたいと思います。以上シーサの街道日記第728話でした。次回の街道日記は連敗を何とも脱したいシーサ、流れを変えるべくとあるテーマで実戦に挑む。次回シーサの街道日記第729話、独眼竜。次回もよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。アローズスクリーンチャンネルへのご登録もお待ちしています。